ね。四代目水影をおもちゃにし、霧隠れを蹂躙した暁。よく見ると、やっぱりいい男ね、内派の一族って。いい男なのにもったいないわ。せめて、とろけるようなキスをしてあげる。色目使ってんだよ、ババアのくせに！水影様、やる気だ。僕が水影様をお守りしなきゃ。土影様、参戦しないなら頭を下げておいてくださいね。あなたの横、その壁はさっきの攻撃の時に蓋をしておいたの。私は火、水、土の3つの性質を使う。だから血形限界も2つ持ってる。沸騰公務の術。溶けている。このままいい男が溶けて崩れていくのはいつ見ても心が痛むけど、